皆さんこんにちは。仕事で人生を輝かせるコンサルタント、株式会社リンケージ MI コンサルティングの長谷川博之です。今日もよろしくお願いします。今日の動画ブログは、わずかな違いなのに結果は雲泥の差というテーマでお届けいたします。普段何気なく使っている言葉のほとんどは無意識のうちに発しているから立ちが悪いと言えます。売り言葉に買い言葉ということわざがあるように、ついカッとなり言ってしまった言葉も多々あるでしょう。時間が経つと、なんであんなことを言ってしまったのだろうかと後悔します。以前カリスマコンサルタント養成講座でおなじみの福島正信さんが、口から発する言葉は思いつきで言ってしまうことがあるので、一旦頭で整理して手紙に書いたりパソコンで打ってみるといいと言っていました。自分でも意識していないうちにとんでもない言葉を発することがあるのが人間です。人間のコミュニケーションはそれだけ言葉の影響が大きいということです。言葉の持つネガティブな面だけを言ってしまいましたが、もちろんポジティブな面も山のようにあります。言葉は人生を作るということを言う人がいるぐらい、言葉を上手に使えば自分を、そして周りの人を成長させたり幸せにしたりすることができます。また営業、販売、接客、交渉などをスムーズに運ぶことが可能になります。実はちょっとした言葉の違いで結果は雲泥の差になります。悪気があって言ったのではないのですが、口に出して言ってしまってから失礼な発言だったと後悔することも多々あります。今日の本物の商売を目指すポイントです。勢いで言ってしまった、ありのままをストレートに伝えてしまった、誤解されるような言葉を使ってしまったなど、軽率に言ってしまった言葉により人間関係に亀裂が入ることもあります。言葉を操る政治家さえも、あまり配慮を欠いた発言が年々増えているような気がします。メディア慣れなのでしょうか、それとも図太くなったのでしょうか。さて、営業の世界はわずかな言葉の違いで受注できたりできなかったりします。例えばアポイントを取る際、相手にいつがよろしいでしょうかと尋ねる人がいます。一見相手を気遣った言葉ですが、これでは残念ながらアポは取れません。なぜならば、最近忙しくてしばらく時間が取れないな、これからまた連絡するよ、こちらからまた連絡するよという返事になりがちです。結果、待てど暮らせど電話が来ないという最悪のパターンに陥ります。アポを取るときは、23日の14時と17時、24日の10時のうちどちらがよろしいでしょうかと選択肢をいくつか用意して選んでもらうのが鉄則です。人間は自由よりも制限があった方が選びやすいということです。テレアポでは社長にアポを取ろうと思っても半数以上が不在です。中小企業の社長は多忙で出かけていることが非常に多いというのが現実なんです。こんな時、あなただったら電話に出た受付の人にどのような質問をするでしょうか。一般的には社長様は何時頃ならいらっしゃいますかというフレーズです。ですがこれも先ほどのアポと同じで日によって違いますとか、出たり入ったりしているので何時とは言えませんなどと断れるのがオチです。そこで社長様は、夕方5時頃ならいらっしゃいますよねという具体的な質問をすると、条件反射でつい本当のことを言ってしまうことがあります。5時よりも9時前ならいますとか、5時は現場が終わっていないので大抵6時頃ならならないと戻ってきませんなどの回答を得ることができます。また同じテレアポでは、お世話になっておりますという挨拶よりも、お忙しいところ申し訳ありませんがという挨拶の方が話を聞いてくれる確率がアップするそうです。ちょっとした違いですが、これが一流と二流の違いなのかもしれません。今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。仕事で人生を輝かせるコンサルタント、株式会社リンケージ MI コンサルティングの長谷川博之でした。今日は金髪バージョンでやってみました。